徳島マラソンの開催を1週間後に控えた4月13日、灘橋から阿久井川堤防周辺のマラソンコースで清掃活動が行われました。この日はあいにくの雨でしたが、集合場所となった徳島花市場には地元ボランティア、事業者、県立徳島科学技術高校の生徒らおよそ650人が集まりました。1週間となったところであります。灘橋から阿久井川の堤防までの間、ちょうどランナーの皆さん方が一番大変な38キロからの地点となりまして、一番実はここがリタイアをしたいとなるところなんですね。参加した人たちはそれぞれゴミ袋を手に6つのグループに分かれて清掃活動を始めました。マラソンコースをきれいにすることで一人でも多くのランナーに完走を目指してもらいたい、子どもも大人も一緒になってゴミを拾います。徳島科学技術高校の生徒たちも熱心に清掃活動に励みます。竹やぶの奥にもたくさんのゴミが捨てられていました。やっぱり引き取ってくれるところとか、まあ、決められたところに捨てるのが筋だと思いますけど、ね、きれいにして走ってもらいたいので、はい、頑張ります。徳島インディゴソックスの選手たちも清掃活動に汗を流しました。道路際にゴミ袋の山が築かれます。こんなにゴミが出てるとは思わなくて、これからみんな意識してやっぱり気がついたら、まあ拾うでもいいんで、やっていったらもっとこんなにゴミを出さなくてもいいんじゃないかなとは思いました。徳島のね、綺麗な街を見ていただいて、お手皆さんが徳島に来て走ってよかったっていう、ゴミがなかったっていうのはね、分かっていただけたらもう言うことないです。何かイベントをやるときにはまず清掃活動をして、それから今度イベントに入ろう、会議に入ろうというね、まあ、こうした習慣がもうまさに徳島発として全国に広がれば、日本全体が本当に美しい、まさにおもてなしの国となると思いますんでね、まあ、徳島からどんどんこうした活動をね、広げていきたいと思っています。4月20日徳島マラソン本番の日、9000人を超えるランナーがこの道を走り抜けました。大勢の人たちがゴミを拾い、きれいにしたマラソンロード、おもてなしの心はきっと伝わったことでしょう。皆さんも身近なところからゴミゼロ活動を始めてみませんか。